今回は札幌市東区にある北園横断歩道橋と周辺を紹介します。開拓の時代、列烈府という地名だったこの一帯には、行列のできる美味しいお餅屋さんや住宅街で巡り合ったちょっと変わった名前の森を調べてみると、そこには意外な歴史が隠されていました。最後までお見逃しなく。昭和40年代、日本中で誕生した横断歩道橋。目的は自動車から子どもたちを守るため。時は流れて古くなって使われる人も減った歩道橋はすっかり交通の邪魔者扱いにされ、街からどんどん姿を消しています。番組では消えゆく今、歩道橋の知られざる魅力を伝えます。随分と勢いよく自動車が走り抜けますね。ちょっと怖い。宮の森北24条通りをまたぐ北園横断歩道橋は1970年に完成。札幌市が行った歩道橋の交通量調査によると、朝の7時から夜の7時までの間に大人19人、児童349人の利用と自動車12,781台の通行がありました。歩道橋は長い間、北園小学校の子どもたちを自動車から守っています。早速、歩道橋に登ってみましょう。どんな景色が見られるでしょうか。宮の森北24条通りの西方向です。道の先には北区北24条の繁華街です。そして東方向には地下鉄東宝線元町駅があります。北園横断歩道橋は2つの地下鉄駅に挟まれたちょうど中間あたり。周辺は住宅街が広がります。歩道橋からほど近く、早朝には行列もできる話題のお店があるので行ってみました。東区北23条東7丁目にある角丸餅店。こちらのお店、なんと朝6時から営業しています。どのお餅も美味しいとの評判ですが、中でも季節の果物を使った大福が大人気です。こちらはマスカットを包み込んだ大福。みずみずしいのはもちろん、爽やかな口当たりでとっても美味しい。お昼前には売り切れてしまうこともあるので、早起きしてでも早朝に足を運ぶのがおすすめです。住宅街の一角に突然現れたうっそうとした雰囲気の森。散策路や遊具もあるけれど、原始の匂いを放つ空間が広がります。
上空から見ると時代に取り残されたような緑の一角があるのがよくわかります。ここは大学村の森。ちょっと変わった名前です。でもその理由はあの大学と深い関係がありました。明治9年に札幌農学校が開設されました。皆さんご存知、現在の北海道大学です。教頭として招かれたウィリアム・ S ・クラーク博士の指導で、各地に試作場や農家の模範農園として農場が作られます。実はこの場所も道庁から払い下げられたおよそ110万坪の一部、札幌農学校第三農場の小作農場として明治22年に開墾が始まりました。原始林を切り開き畑に変えた成り行きは開拓者精神そのもので、北海道農業の土台を築きます。終戦後、北海道大学は農地開放運動により第三農場の一部を残し、小作農地の大半を手放しました。それはなぜだったのでしょうか。こちらは取材中に札幌市公文書館で見つけた昭和26年3月発行の大学村建設記念誌です。発行元は北大住宅委員会、大学村神話会。記念誌の中に第三農場の記述があります。当初、北海道大学教職員宿舎用敷地として昭和24年9月も半ば過ぎた頃、列列府の第三農場に変更のやむなき事情に立ち入ったのであります。第三農場を教職員宿舎に、北大は学部学科を新設するため本州から来る新任教官の住まいを用意する必要に迫られていました。当時の札幌は占領地や外地からの引き上げ者が多く定住し始め、住宅不足が深刻な状態。そこで大学は住宅委員会を作り、住宅困窮者対策を始めます。しかし住宅建設は簡単なものではありませんでした。北大住宅委員会メンバーの一人は、住宅建設の最難関は金の問題である。政府が金をどんどん出して官舎を建ててくれるなら何の問題もない。さらに職員が自己資金で建てられるほどお金持ちならなおさら問題ない。しかし現実は政府には金が足りないし、6000何がしのベースマンの職員は何ともならないのが当然だ。敗戦から数年しか経っていないこの時代、国自体が貧しく、公務員宿舎に充てる予算も限られていました。逆風にさらされる中で、北大住宅委員長に就任した杉野目春貞理学部長が取った行動は、ここに杉野目先生の寄付募集運動が激しく展開されたのである。改めて杉野目先生のお伴いして、私は宅銀を皮切りに寄付お願いに出て、杉野目北大住宅委員長を中心に金融機関、道内各地の有力企業に寄付を募り回ります。一方で法文学部の学生たちは鉛筆販売の収益を住宅基金に回す運動を始めます。また費用を抑えるために建築資材は進駐軍が手放す介助資材を原価で手に入れました。
昭和25年3月に住宅委員会が集めた民間寄付金による住宅25戸、法文学生の鉛筆運動収益で住宅10戸、国費買い上げ住宅10戸、自己資金による住宅18戸、その他6戸、共同浴場1戸が完成。北海道大学の教員が総力を挙げて作った集落はいつしか大学村と呼ばれるように。そして小作農場時代に残されていた原始の森もそのままの形で大学村に寄り添います。後に北海道大学の学長になった杉野目春貞北大住宅委員長はこう語ります。今後交通教育等の諸機関が着々と整備され、我が大学村を中核として近代的な一大住宅地域が出現するのもあながち知人の夢ではないと思われるのであります。幾多の困難を乗り越えて完成した大学村。一時は住宅は250戸まで膨らみ、杉野目先生の発言通り農場だった一帯は宅地化がどんどん進みました。しかし苦心の中作られた大学村教職員住宅も1990年代にはすでに跡地となり、公園化された森のそばで荒廃が進んでいました。平成8年、地元住民が立ち上がり、国有地の買い取り住民運動を行いました。運動が実って大学村の森は環境保護に配慮された憩いの場として大きく生まれ変わり、今に続いています。今回の動画はいかがでしたか？北園横断歩道橋周辺の住宅街には原始の森、小作農場、教職員住宅街、そして安らぎの場と何度も衣替えをしてきた森がありました。そこには時代を超えて不屈の精神で突き進んだ人たちの熱い息吹が込められていて、訪れる人々を今も引きつけてやみません。歩道橋から見える街の歴史と発見。あなたも今度の休みに歩道橋へ出かけてみませんか？次回もお楽しみに。最後までご視聴ありがとうございます。気に入っていただけましたらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。